なんかマットがね、嫌みたいですね。はい。というわけで100円でございます。庄司さん今寝転んだ状態なんですけど、今日はね、ちゃちゃさんの病院に行きたいと思います。はい。まあ、食物アレルギーのご飯をあげて2ヶ月経つんですよね。で、目の腫れとかあったんで、その目の経過を見に行くって感じですね。まあ、食物アレルギーだったのか、なんかストレスだったのかっていうのを調べに行くって感じです。はい。カプリちゃんはお留守番。何それ。あさ、たまにさ、スーパーとか行ったらさ、なんか、カプちゃんみたいな泣き方をする赤ちゃんっておるよね。一瞬、え？って思うよ。スーパー行ったら。あんたの泣き声とそっくりの赤ちゃんね、2、3人ぐらいあったよ。そういえば。それそれ。もう一回言って。カプ？ それそれ。そんな鳴き声の赤ちゃんおるよ。人間界にも。ちゃちゃさんはここで寝とんしょ。まずパンチしよう。はい、わかったわかった。えい、入ってください。病院、行きますよ。はい。大丈夫。大丈夫です。ね。はい、着いた。はい。もうちょっと待ちましょうかね。はい。はい、ただいま帰ってきました。一応こんな状態ね。このね、目が昔ここ赤くなってたんですよね。で、それが食物アレルギーかどうかということで、ヒルズさんの ZD とロイヤルカナン、セレクトプロテインですね。すいません。セレクトプロテインを与えてました。2ヶ月間。で、与えた結果、今見てもらったように、千鶴さんの目にはね、今、かゆみとかないんで、食物アレルギーの可能性があったよねっていう話になるんです。でもこれはやっぱりね、長期的に見ないといけないらしくて、まあ次は4ヶ月後。今これ食べてる状態なんで、4ヶ月後にまた行こうかなっていう感じでございます。はい。なんで、まあ、とりあえず良かったですね。うん。で、このご飯ね、最初苦手やったんですけど、ZD ね、苦手やったんや。で、これを混ぜることによって食べるようになったんですよね。でも、ただ、食物アレルギーを調べるとか、それには、やっぱ ZD の方が、やっぱ、成分的にはいいらしい。なんで、まあ、ちょっとずつ比率をね、変えていこうかなとは思ってます。ZD をちょっと多めにして、こっちを少なめにするって感じですね。はい。で、やっていきたいと思います。まあ、そんな感じで、とりあえず、よかったですね。ね。ちゃんちゃんしなさい。はい。でね、なんかやっぱこう、このご飯をね、2ヶ月とかもずっと与えることによって、まあ、この食物アレルギーのご飯の成分というか、まあ、それでこの体が作られていくんで、まあ、やっぱ長期的に食べさせないといけないらしいよね。頑張りましたね、あんた。まあ、かといってちょっと、他のものあげれんだけど。ごめん。ごめんね。はい。まあ、そんな感じで、とりあえず、経過、報告でした。はい。それとですね、ちょっと病院に行ったらね、歯磨きブラシっていうのがあったんで、これ。そう、手袋型なんですよ。ちょっとこれ使ってね、歯磨いてあげてみようかなと思ってます。ちょっといろいろ試したんですけどね、やっぱりちょっとね、
もう磨いた方がやっぱね、いいよね。とは思う。本当に。手袋は使ったことなかったんで、これ使ってみようかな。1800円くらいした。ちょっと値段したよね。なんかマジックテープでできてるわ。普通の軍手っすね、これ。軍手。軍手です。マジックテープみたいな感じなんですよね、これ。先が。だけんね、ちょっと結構柔らかい。マジックテープのね、つけられる方の柔らかさです。これ手作りできそうやけどね。よいしょ。はい、行きまーす。せやさん、歯磨き。剣士とか前歯はね、簡単にできるよね。回して。いって！痛いよ ちょっとこれ、いや、取れんのこれ。あ、いた！いた！ちょっとね、やっぱり練習が必要ですね。うん、何でも思った。あんまりこう甘噛みするワンちゃん猫ちゃんの方がいいかもしれない。もう痛いって。あと、ま、爪伸びるの早っ。ダメだ。これでいこう。ケーブラッシュ。これいいらしい。振りかけるだけでいいみたいなやつ。歯や歯茎。犬の口内炎？じゃあ犬の口のケアね。じゃあ犬猫ね。ニプッシュがするらしいよ。ちょっと。水酸化カルシウムですね、成分は。まあ、動物病院専用商品らしいんで、間違いないでしょうね。はい、こちらです。ケーブラッシュ。結局、何もカバーがない場所が好きらしいです。やけどするらしいよ、それ。カブさん。もう、わざわざ。座布団をどかせて寝てます。直が気持ちいいんやろうね。あなたさ、低温やけどするって。それ、するらしいよ。ねえ、あったかいのわかるけど、ちょっと女王様、女王様、ねえ、女王様、もう